うんうん、去年聞いたで、長崎市内でしょ。そうそうそう。まだやってんの。まだやってる。うん、潰さないで。すごいね。1年経ちました。お盆帰ってこないの。うん。18日の日曜日に帰ってきたかな。18、ああ、喜ぶと思うこれ、うん、ヨッキーが。あいつ犬好きなんでね。